熊に注意。大丈夫？気をつけてね。うわー、すごいねこれ。うわー、すごい。羽衣滝。え？うわー、すごい。うわー、すごい。
ルナルナちゃん危ないよ。ちびたのにあ、キツネが来た。キツネが。これキツネっぽくない？キツネ、うん。やべやべ。ね。いいじゃん、食べるルルルルルルなんか。ルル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 ル野良い田中邦衛がよく言って痩せてるね。なんかここら辺で見るキツネみんな痩せてんだけど。たんだよ。痩せキツネと言ってnó chẳng biết うん nó chẳng biết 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 キツネいっぱいいるんだよね、ここら辺ね。なんで、あ、来た来た来た。あら、キツネさん。なんかやったら何よ、そんないつもやるもの。あ、プリッツなのか。ずーっとまっすぐの道ですね。カーナビでもまっすぐずーっと。むっちゃん食べないの？あ、どこなんだろう。あ、びっくりしたな、この様子で。すいません。待って待って、入ってる入ってる入ってる。